かりつけて敵が湧かないようにする。よし。ん？何これ？このワールドを読み込んでもよろしいですか？このワールドが最後にプレイされたのはバージョン 1.152 です。現在のバージョン 1.161 でプレイするとデータが破損する恐れがあります。バックアップ作成して読み込もう。バックアップ作成されたんだよね、これで。頼むよ。おお、大丈夫な。レシピが追加されてる、いろいろ。どうも、ピーチスと申します。ようこそ、マインクラフトというゲームへ。さあ、やっていきましょう。今回、このゲーム、2ヶ月ぶりにやります。Oh, no. ね、いろいろリクエストくださった方とか、ね、スキンとかご提供くださった方、申し訳ございません。前回は、小麦をね、育てるところで終わりました。育てたところで終わりました。だから今回は、ちょっとまあ、あんまりね、アイテム持ってないんで、開き方どういいか。アイテムもそんなに持ってないんで、洞窟にこもろうぜ。日が暮れる。今日は寝る。起きた。ああ、いい夜だったな。じゃあ、アイテムとかこうやって預けといて、スイカができてる。スイカができてるよ。やった。スイカの名産地。こうやって小麦を3つ並べんだっけ、こうやって。よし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 。いいよ。あと1個できるか。なかなかこのアイテムの並べ方がわからないんですが、これだけあればまあ多少は入れるかな。うん。だからあとはツルハシを一応鉄にして持っていこうか。うん。意外と鉄、ツルハシを一番使うような気がするんで、洞窟だと。これ耐久性あるやつにしといた方がいいですよね。これツルハシ作って、あと2個だから剣とか作っとく。一応何に襲われるかわからないから、じゃあこれでいきましょうかね。これなら行くはいらねえかな。鉄のツルハシで決まり。さあ、それではうちから離れてね、なんだっけ、洞窟とかにね、多分鉱石、金とか銀とかね、あると思うんで、そちらを目指していきましょう。敵がいる。敵の音がする。敵の音がするぞ。ここ前来たところか。前来たところだ。どこ？敵の音するよね。前来たところだ。怖いんだけど。どこにいるんだ？ちょっと明かりが。これ手に持つことできないんだよね。手に持っても明るくないもんね。まあまあ明かり、以前設置した明かりがあるんで、これを頼りに鉄とか拾っていきましょう。こっち行こう。大丈夫かな。水が厄介ですね。しかし一度来た道行けるんじゃないでしょうか。この上とか登れるかな、水を利用して。あ、水が意外と助けにな。そっかそっか、ここなんか敵の巣みたいのがあったんだ。そっかそっか。これ水封じとく？どうやったら封じられんだろう。この土アイテムとかで、バケツがある。バケツ、バケツで吸い取ればいいんじゃない。こうやって、ほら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 、でこう。おー、慣れてきましたよこの世界。一応置いていきましょう。ここで行き止まりかな。でもぐるっと回ってる感じしますよね。壁を掘ってもあんまり意味ないんだよね、きっと。じゃあくるっと回って終わりか。ここは意外と何もない。こっちあるね。こっち上なんかあるね。これじゃあこの土ブロックで足場を作る。ちょっとうまくいかないね。すごい初心者ムーブを見せてると思うんですが、ガチモンの初心者なんで許してください。で、松明を手に取る。よしよし。ん？松明を持って。オッケーオッケーオッケー。でも同じところか、これ。こっち行ってもちょっと違うよね。鉄だ、鉄。てかこのゲーム一人でやんの怖いね。すごい孤独感がする。鉄ある。え、怖い。いた、いた、来たぞ。さあ、鉄の剣の錆にしてやるよ。ふい、ふい、
強い鉄の剣は強い。よし、あ、え、いすぎじゃない敵。ちょっと怖いんだけど。まずは奥まで制圧しよう。おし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 。じゃあここで、まあここら辺はゆっくりできるんで石のつるはしでいいでしょうか。ゆっくりできるところは石のつるはしで、急いでるところは多分効率の上がってる鉄のつるはしを使えばいいんじゃないかな。ここはもう何もないね。何もないところは今ちょっとブロックがないんですが、こうやってなんか防御しとけばいいんじゃない。こうやってこの先ブロックないな。持ってくればよかった。鉄のつるはし使ってみるか。あ、やっぱちょっと早い。めちゃめちゃ早い。ナイスなつるはしだこれ。やっぱこの後多分金銀とかね、やっぱ出てくると思うんですが、どんどん効率とか強度が強化されていくのかな。ちょっと楽しみではありますが、鉄とかねやっぱりね強いと思うんですよ。うん、でもね、泉の生とかにね、斧落とした時に、あなたの落としたのは金の斧ですか銀の斧ですかって聞かれると思うんで、やっぱ純粋に強化されると思うんですよ、金とか銀は。うんうん、現実世界でどうとかは別として。おお、結構手に入った。結構手に入ったけど穴ぼこ開いちゃったね。穴ぼ、丸石で塞いどくか。丸、ちょっと待って、持ち方や、持ち方がなってないのよ私。丸石でポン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 、なくなっちゃった。そういう時はここら辺を丸石に変える。暗いね、すごい暗くて申し訳ない。いや全然足りないじゃん丸石。これポコって落ちちゃったら死ぞ死ぞ。ここポコって落ちちゃったら、ここでポンと。で塞ぎたいな、ここ。こっち意味ないんだもんな。まあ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 、鉄あるんでこれ取っていきましょう。鉄はかなり掘るのに時間かかるんで、鉄のつるはしで掘ってった方がいいんじゃないでしょうか。石炭とかは石でいいと思うんですけどね。鉄以上硬いものになるとやっぱりちょっとここらへんやばい。やばいって、めちゃめちゃいるでしょこれ。鉄あるね、やばい。鉄が豊富。マグマの音する。マグマのボッコンボッコンいってる音する。よしよし、鉄を回収して、後ろチェックな。後ろチェック大事な。ポン。マグマが怖いね。マグマ多分当たると結構ダメージ受けると、おお思うんで、マグマは受けないよ。これどうやって降りる。こっちにも敵の音がする。まあちょっと石炭いっぱい取っておこう。ここ掘って大丈夫か。はい、やっぱそういう怖さがあるんだ。やっぱ今まで意識したことありませんでしたが、そういう何、掘っちゃいけないところを掘ってしまう、その恐ろしさがある。あ、ちょっと待って、これじゃねえ。Oh, no. ちょっと怖いな。あ、敵いるよね、明確にいるね。ただ上がってこれる高さではなさそうなんで、ここをまずはゲットしましょう。おしおしおし、いいよ。来てるか、来てるか、大丈夫かな。ゲットゲットで、かなんとかガンとかいらないと思うんで、ちょっと降りよう。うわー、ちょっとあれ金じゃない、金が埋まってる。ちょっとちょっと奥さん、あの黄色い感じ金。しかし敵もいっぱいいる。いけるか、ちょっと松明で照らしておきたいな。ここら辺、ここら辺照らして。ちょっとちょっとまずいかな。高所を取ろう。うん、高いところ。敵がいる。ちょ当たるんか。ちょ当たんない、私の攻撃が当たんない。まずいまずいまずい、極めてまずい、極めてまずいよ。よしよし、あーまずいまずい、死んだ。くそー
あーもう どうしようどうやって向かおう。ひとまず石の剣作ろう。石の剣作って、うん、これでいこう。これで松明も必要だな。全部持ってっちゃった、もしかして。うわ、ないわ。松明って片手に持つことできないのかな。ここら辺ちょっと拝借して。松明ってなんかいた、ちょ、夜だ。あ、持てる持てる。ちょ、偶然持てた。これなんか明かりついてんのかな。ちょ、寝よ寝よ。ノー、遠くにこれを持ってこれを持ってモンスターのいない2階で寝よ、2階でな。おーし、よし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 、慣れてきた慣れてきた。うん、これで行こう。やっぱ2階が安定か、モンスターがいないから。これ Hello。 先生、私には、お、死んだか。まずいな、ちょっとまずいな。これ一定時間以内に消えるって聞いたことあるんですけど、アイテムが。となるとやっぱり急がないとまずいよね。こっちな、こっち行って、やばい、落下ダメージが結構きつい。いや、あの水やんなきゃよかったかな。こっち行ったんだよな。そんでこの上がありますぜってんで、でも敵めっちゃいたもんな。石の剣なんかで大丈夫かな。こっちだよね、このめちゃめちゃ置いてる感じ。よし、こっちだ。痛い。でこっち行って、めっちゃいいんじゃん。ちょ待って。でこっちに落ちちゃったんだ。でこっち行った。また分かんない、分かんなくなった。終わった、みんな。またダメだったかもしれん。はい、分かんない。あったいや、ちょっ、助かった。ちょ待って、安全地帯確立したい。安全地帯を確立して、まずは回復しよう。あ、よかった、あ、よかった。消えるんだよね、これ食べて。よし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 、食べて。やっぱちょっと食料ちょっと足りないかな。ここら辺置いとこう。うん、置けるところに置いとこう今のうち。ふい、よしよしよし。こっちもちょっと穴あったよね。だから鉄のツルハシ使うか。ドキドキしてるから、ドキドキしてるときは鉄のツルハシを使うべし。こっちちょっと見てみるか。ある程度回復したんで。パンなくなっちゃった。一旦帰った方がいいか。スイカはある、スイカがあるから大丈夫。こっちは行き止まりか。そっか、丸石いっぱい持ってきてよかった。道を塞げますね。さあ、もう怖がってる時は終わり。行きましょう。この先は結構深い穴ですね。まずい、ここ落ちてきたんだ。そりゃ死んじゃうよね。あそこでどうにか塞ごう、上に行って。うん、来てんね。おし、いいよ、来るよ、来るから。おしめっちゃいいんじゃん。またなんかあんじゃないの、そういうなんかが。ちょ、明かりつけよう。明かりつけて一時しのぎ。いるな、上にもいる、まだ。こうやって塞ぐ。めっちゃ荒々しく塞いだけど、こういう広い空間にやっぱ現れるのかな。
明かりつけて敵が湧かないようにする。よし。なにこいつ。あ、第一回目でやられたっけ。なに、クリーパーだっけ。クリーパーだ。うわうわうわ、そうか、爆発するやつもいたな、そういえば。待ってね、大丈夫だよな、こういうガタガタがあると放っておくと、かえって後で不利になっちゃうことがあると思うんで、こういう穴については積極的に塞いでいきましょう。松明とかもやられちゃうんだ、爆発で。塞いどけば移動しやすさが大事なんで。うわ、こんな資源いっぱいある。嬉しいけど、水も取れたね。こういうところはじゃあもうこうやっていけばいいのか。松明あっという間になくなっちゃうな。マジ。よし、やばい、来い。いや、こいつやばい、的確。スイカ。いや、いや、おかしいだろ、その移動。まずい、うちの資源が急激になくなっている。手に入れては失い、手に入れては失いの繰り返しで学ばねえからだよな。一旦帰ろうぜ。手に入れたらこっち行って、こっちに行ったんだよな。で、ここで戦ったはず。よし。あ、いなくなってるんだ、敵は。でも戻る必要ないかな、今のところ。ごめん、ちょっとよく書くわ。よく書きます、今から私。少しでも前に進む。帰ります。こういうところの、今まで通った道の見逃してた場所、見逃してたというか後回しにしてた場所を取って帰りましょうか。やばい、いるな、近くにいるよな。ちょっと広すぎない？ほら、来た。どこにでもいいんだよ、もう。ほんと金取ろ、金取って帰ろう。じゃあ金取って帰ろう。金を取って、よし、yes! よし。どっちだ、この登らないと帰れないね。登って帰る。ちょ頼む、私を行かせてくれ。金を取って帰りたい。あれ、こっち？ちょ待って、上か。ここもじゃあ階段を作っとく必要があると。 2000 years later。 よし、地上だ。よし、地上。何事もなく帰ることができました。じゃあ早速ね、金の何にしよう。クワはそんなに効率に関係ないと思うんで、金のツルハシ、ちょっとそこら辺作っていきましょうか。これからも多分洞窟にこもることが多くなると思うんで、もう夕暮れ、寝ようぜ。無事帰ってこれた。いや、今回金手に入れられたのはでかいよ。絶対強いもんね、銀を通り越して金。いや、マイクラ自由度高いわ。そういうゲーム、金鉱石、これも多分インゴットにしないといけないんだよな。あ、鉄持ってたんだ私。これをここに置く。よし、あとは待つのみ。 3000 years later。 2個しかない。じゃあ剣がいいところかな。まあちょっと鉄鉱石もこうやっておきましょう、せっかく手に入れたんで。剣は作れるよね。剣にしようか。こうやって棒できた、黄金の剣。利き手に持ったとき攻撃力4、攻撃速度 1.6。 鉄は？おい、てめえら、チャンネル登録を忘れんなよ。ほう。